ことがね大好きなんだ伝わってるかなこんなにも毎日君を思って過ごしているんだねえ今君のことがね大切なんだ伝わってるよね君が家に帰るまで後ろから見守ってるんだよでもこの想いは口に出すことはできなくて無言の電話も君の声がもっと聞きたいだけ今君は何をしているの今誰と電話をしてるのテレビは何の番組を見ているの僕も見たいな今シャワーを浴びているの今どこを洗っているのシャンプーは何を使っているんだろう今度ゴミを荒らしてみますは何を食べたのか僕知ってるんだちゃんと見ていたんだいちごジャムのトーストと甘くしたコーヒーでしょお昼も何を食べたのか僕知ってるんだちゃんと見ていたんだコンビニでと牛乳を買っていたよねでも夕食は他の誰かとおしゃれなレストラン覗くこともできない僕は外でずっと待つ今君は誰を思うだろう僕じゃない誰かを思うのそんなのやだよ僕だけを見ていてよこんなに好きなんだ昨日捨てたゴミ袋の中使い終わったコンドームが愛って言ったけどそれだけじゃ君のこと諦められそうにもないんだ僕だけを見ていてよこんな